クラスメイトの男子に僕とセックスしてくれないなら死ぬと言われて泣きながら逃げた日もし私の声が報われなければ AV 出ようと決めた本来少しは愛をささやかなければ内臓の奥まで見せられないのが歯がゆいかっこよくなんか生きなくていいよって言う権利が欲しくて AV 女優になりたい音楽も服も好きな人のために生きた私という存在の全てが恋だった絶対一生この人でないのなら永遠に一人でいいと思って処女でしたあれから7年一生分の恋がとうに死んでると好きな人に告げられて私は半年声が出なくなりました死後の世界みたいでとても嫌いでした終わりが過ぎてしまえば全部全部雪の夜星も月も一つもなくなってただただ綺麗でしたラララできなかっただけで処女という証に乗っかってギリギリ専属の端っこで生きてます AV 女優の私に助けられてらす私の愛が私だから終わりが過ぎてしまう最後に託した希望なんだよ本当に
邪魔をして本当にごめん。愛していたの。ままごとだって言うんでしょ。ごめんね。